6時30分発渋谷駅です。発車します。飛ばしてます。まもなく発車します。待ってください。発車します。本日も東急バスをご利用いただきましてありがとうございます。このバスは深沢発祥です駒沢大学駅前、三軒茶屋経由渋谷駅行きでございます。途中お降りのお客様はお手近のブザーボタンでお知らせ願います。お客様にお願いいたします。車内事故防止のためご乗車になりましたら座席に深くかけ、お立ちのお客様はつり革手すりにおつかまりくださいますようご協力お願いいたします。次は二子玉川でございます。お客様にご案内いたします。東急バス東急トランセでは二子玉川地区から羽田空港、成田空港、御殿場、川口湖、富士急ハイランド、愛媛の新居浜、西条、今治方面へ乗り換えいらずで大変便利な東急ハイウェイバスを毎日運行しております。お問い合わせは03-6413の8109番、東急高速バス座席センターまたはホームページをご覧ください。東急バスからのお願いです。優先席付近では混雑時には携帯電話の電源をお切りください。それ以外ではマナーモードに設定の上通話はご遠慮ください。皆様のご理解ご協力をお願いします。東急バスでは環境保護のため修正車中のエンジンストップを実施しております。そのため冷暖房効果に影響が生じることがございますが、ご理解とご協力をお願いいたします。よし、まいります。わかります。待ってください。前出し。発車します。よし、まいります。次は身延山別駅、身延山別駅でございます。よし、まいります。
ください。出資まで座ってください。次は玉川台区民センター、玉川台区民センターでございます。お客様にお願いいたします。走行中のお支払いは大変危険ですので、ご乗車前におやりくださいますようお願いいたします。扉が開くまでそのままでお待ちください。広島でお待ちください。失礼しました。玉川台区民センターで少しありがとうございます。前倒します。中倒します。発車します。出資まで座ってください。次は両替1丁目です。両替1丁目、両替1丁目でございます。かしこまりました。送り止まります。中町5丁目、両替方面においでのお客様はお乗り換えでございます。扉が開くまでそのままでお待ちください。座ってください。両替1丁目で少しありがとうございます。前倒します。中倒します。発車します。出資まで座ってください。桜松高校前です。次は桜松高校前、桜松高校前でございます。かしこまりました。送り止まります。扉が開くまでそのままでお待ちください。
番ですか？すみません。次は新橋縄文の前でございます。座席は譲り合っておかけください。皆様のご協力をお願いいたします。新町大橋前でお知らせの件を通過します。扉が開くまでそのままでお待ちください。出島です。では開くまでお待ちください。観光小学校の前です。ありがとうございます。発車します。次は新橋東手新橋調布でございます。次は駒沢でございます。世田谷区役所、栃ヶ谷大蔵、等々力方面においでのお客様はお乗り換えでございます。駒沢大学へおいでのお客様はこちらでお降りください。発車します。次は駒沢大学駅前、駒沢大学駅前でございます。座席は譲り合っておかけください。皆様のご協力をお願いいたします。京浜東方面においでのお客様はお乗り換えでございます。扉が開くまでその
モードバイアス駅前でありがとうございます。離れ停車します。申し訳ありません。はい、ありがとうございます。はい、前倒しします。前倒し。少々お待ちください。次は関島でございます。大森新大社方面においでのお客様はお乗り換えでございます。前倒し。発車します。少々お待ちください。中里です。次は中里でございます。忘れてる不正やお隣自由形の先にはおいてください。扉が開くまでそのままでお待ちください。開くものをお待ちください。中里です。ありがとうございます。前倒します。中倒し。発車します。少々お待ちください。次は三軒茶屋でございます。三軒茶屋です。お降りの際はお忘れ物、少々止まります。落とし物などございませんようご注意ください。世田谷区役所、成城学生、下高井戸方面にお出のお客様はお乗り換えでございます。ご乗車ありがとうございました。当社バスでは搬送保護のため急停車中のエンジンストップを実施しております。そのためレーダー運行に影響が生じることがございますが、ご理解とご協力をお願いいたします。扉が開くまでそのままでお待ちください。
使ってください。まもなく中までお待ちください。三軒茶屋でありがとうございます。ありがとうございます。三軒茶屋です。次は昭和女子大でございます。東急バスからのお願いです。優先席付近では混雑時には携帯電話の電源をお切りください。それ以外ではマナーモードに設定の上、通話はご遠慮ください。皆様のご理解ご協力をお願いします。扉が開くまでそのままでお待ちください。
ださい。目尻を動かして下へ出てください。扉が開きます。では前出します。中に足します。発車します。よし、前に座ってください。次は今大橋です。大橋でございます。中根部と大崎方面においでのお客様はお乗り換えでございます。前出します。発車します。よし、前に座ってください。次は道玄坂上でございます。内科と健康診断の成人会診療所はこちらがメニューです。渋谷警察署からのお願いです。横断は無理せず次の青信号。横断歩道で左右の安全を確認してから渡りましょう。渋谷警察署からのお願いでした。お客様にお願いします。バス車内において不審物等を発見された場合は乗務員、サービスプロバイダーにお知らせください。
扉が開くまでそのままでお待ちください。失礼します。立ち上がり。道玄坂上で到着しました。ありがとうございます。離れ停車します。申し訳ありません。発車します。出発30分。